はい、稲川にやってきました。はい、早朝から荒巻バラ公園にバラを見に行きたいと思っております。はい、混雑する前にパッと行ってパッと帰ってきたいと思います。はい、行ってみよう。お、ジョギさん、リュック、新しいリュックじゃないですか。30リッターテラノバ、メーカーテラノバ。これね、ちょっとカスタマイズしました。はい、本当はこういう黄色のドローコード、かっこいい。どうしたんですか、リュウジさん、らしくないですね。テラノバ。おしゃれでらしくないですね。どうですか、背負い心地は。まだちょっと分かんないですね。ぺったんこやからね、なんかリュックの重み自体は感じないね。リュックの重み自体は感じない。そうなんですよ。これまさかの 475g なんですよ、リュック本体。もうテレビショッピングか。これをパンパンに30リッター入れた時の背負い心地っていうのがちょっと楽しみですね。うん、今日はとりあえず入れるもんないんですが、試しに担いで走ってみたいという企画であります。はい、うん、これのいいところはこういろいろね、アクセスいいんですよ、背負ったままで。はい、はい、これから仲良くいろんなところに行きたいと思います。はい、テラノバでした。はい、今日見れるお花は何ですか。バラですね。これいい時期に来ましたね。ここのね、公園はタダで入れるのにね、すごいバラが見事なんですよ。もうね、リュウジさんは鼻がちょっとね、あれなんでわからないかもしれないですけど、ちょっとね、一面のバラの香り、すっごいいい匂いする。こんな近くでバラが見れることってそうないよね。ほら、あの辺とか変わったのがいっぱいあんね。わあ、すごい、こんな背丈まで伸びて、こんな高くなかったよ、これ。すごい。どれが好きなんですかね。何、バラ、バラのこの品種が好きなんですか。いや、どれも一緒やん。色がちゃうだけじゃん。変わってんな、これ。そうや、なんで黄色と赤とあんの。そうや、毎年ね、この花がね、すっごいね、かわいいね。めっちゃかわいい。大興奮。おお、すごい。でもすごい綺麗な人っているけどね、バラ界にはそういうあれなんやろか。ジュンちゃんはさし爪こんぐらいちゃう。この白爪草ぐらいちゃう。あ、ザ・バラって感じ。なあ、これぞバラ。神で作ったみたい。ああ、どっちが造花かわからんよね。花びらが全然違うやろ。
同じ黄色でもさ、さっきの黄色と全然ちゃうやん。そうですか。すごいね、ここ。そうやね、気持ちが安らぐよね、このバラの香りとさ。はい、リュックの紹介です。まずここにボトルが2つ入ります、はい、もうそして背負ったまま もちろん取れます。そしてこれはピー言いますね、うん、あのよく分かるですねでここにさらにここにもボトルが入ります。そして私のちょっとカスタマイズしてるんですけど、こう落ちないようにピュッて引っ張れますね、うん、こうできるようになってますと。でさらにここにも行動色ないし地図とかも入れれますね、うんうん、でこうね、で両側同じようについてるね。でここに貴重品、あの防水用のファスナーになってます、はい、あの貴重品とかも入れれますと。でさらに、リュウジさんの方行ってみましょうかね、はい、ここに地図とかが入れるちっちゃいポケットになってるんですよ。リュウジさんなんかタバコとかいろいろ入ってますけどね、これ本体にごっちゃにならへんので、便利ですね。ちょっとしたものがここら辺に入りますと。でここをこれギュッと引っ張ると、あのウェアとかもここに引っ掛けられる。でギュッと中を密着できる。そしてここにあの天泊とかする人はあのシートとかをくるくるっと丸めてここであのキープできるっていう感じですね。主にこんな感じなんじゃないでしょうか。どうですかね、リュウさん。あ、はいはい。なんとこれでお値段は、小札1万6000円が、はい、片落ち8000円7980円で落札送料込みでした。これはすごい、はい、あとは長持ちしてくれることを期待したいと思います。で私今背負ってみて分かったんですけど、若干これが内側にね、いつも背負ってるやつより内についてるんですよ、これが、うん、こういう感じ、うんうんうん、なんでここがね、襟ぐりが深いやつやとここはちょっと擦れるんで、あの正直もっときっちりした服着た方がいいと思います、うん、普段背負ってるリュックと比べて、まあ、ここがちょっと広め、まあ、広め。背中のクッションはどうなんやろ、なんか何もついてないよね、ここ。あ、これね、出し入れできる板が入ってるねん、ほんまは。でもっとペッタンってすることもできんねんけど、今板入ってる、ね、板入ってる、あの厚さがね7ミリぐらいのなんか板かな、が入ってる。でハイドレーションも入るようになってるよ、ここからハイドレーション出る口もあるわって感じのリュックです。あんまりでもクッション性は良くないね。まあ軽くしようと思ったらね、どっちを取るかよね。うん、まあ、十分やったこれ、はい、はい、何やったっけ。メーカーテラノバ、テラノバ、うん、30リッターのリックでした。はい、菅池公園というものですね。はい、水保緑地、広いんやね。ここ現在地ここですね、はい、なんとこうぐるっとね周回コースになってるんですよ。ランニングここスタート 1600m。 そうやね、一周 1.6km、 トリムランニングコース。こっちからずっとこっちに来たら小屋池公園。うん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 、つながってんねんね、小屋池公園から、うん、ここ桜40種100本やてこれ行ったことないね、これまた来てみよう、はい、7番8番来てみよう、はい、巨大な池が出てきました。これが頭蓋池っていうのかな。そうですね、惜しい。ねえ。うん。乗った。これが今の実力です。はい、じゃあ手本をリュウジさんに見せてもらいましょう。なんでできるの？もう一回やって。うん。ちょっと苦しいけど、すごい。なんでやねん。補助。指摘して。何があかんのか。足をこう上にやったらこっち側に丸める。補助やろ補助。
難しいな、補助を言っても。真面目にやってくれよ、補助。せーの。よし。OK? そんな感じや。出直してこいって感じやな。あの引き付けが足らんのかな。そうやな。うん。補助行く？もう今日はこんぐらいにしとこう。公園はこう地面から生えてる感じなんやけど、ここはねこうやって高さをつけて見せるようなアーチ状なところとかね、ああ今から行きますけど、うん、このやっぱこの斜面に沿ってやってるからボリューム感があるよね。うん、バラ公園っていうだけあって、あの農業公園は四季折々の花楽しめるようになってるけど、ここはもう本当バラメインって感じ。バラメイン、バラメイン、どうよこの見事な。ピース、ピース。ちゃうちゃう。どれだけ咲いてんねんってぐらい咲いてんな。こうやってくくってこういう風になるように作ってあんのよ。こうこっからこう這わせてさ、すごく素敵じゃない。バラじゃないみたい、桜みたいな。ああそうそうそう、うん、なんかそんなノリよね。こんな風にもできんねんね、うん、なんかしだれよね。しだれば、うん、こんなんもうふっさふさやん、ぶどう。ザ・バラ。ちょっとすごい横にないよね、ちょっとこの道とかね。これはあるけどね。マンションまでローズ入ってて。へぇー、ここまでや。すごいね。Thank you.
いいやん。肩幅でこう体が入るだけの肩幅で、蹴るのは後ろ足から、はい、で引きつける、はい、巻く。あ、後ろから助走つけてはいかん、うん、ちょっと前気味に置いて、せーの、せーの、あ、これちょっともう手伸びてる、うん、せーの、これどうしようか、こなんかもうこの時点で違う気がする、もうこの時点で違うわ、ブッブーあ、ごめんごめん、そうです、いやいや、それは本当なんで、ああ、ってるから、もう一回、ああ、なんでやねん、そうそうそう、押しやすい、引きつける腕が伸びてるから引きつけてないよ俺、その時に打って、せー、蹴れてないな、足も蹴れてないな、あの、うん、あの足を上げた時にこう回るときに、なんか俺こうこうやってると思うんだよ、だからこう今曲がってるやん、曲がってる、伸びた、伸びてしまったらこれ絶対伸びてる、私伸びてる、こうやろ、うん、あ、タオルお願いします、スキューと詰めて、ここ落とさないようにしてやる、おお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 ちょっと待って、ちょっと待って、はい、補助タオルです、こうしてこう巻いてます、はい、これでせー、おー、こんだけ、え、おー、いけたやん、おー、そうやん、そうやん、おおおすごいすごいすごい、あれ、という感覚を持ち持て、あ、もう伸びてるわ、これ手伸びてる、手伸びてる、カット、違うもんない、全然ちゃうで、あ、ほんで手首が、リュウちゃんもやってごらんよ、これですごいで、これちょっといっぺん取らんでいいよ、こうすんの、そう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 、あの、ちょっと待って、これでも、そうそうそう、むっちゃ楽じゃない、楽や、あの、どういう、ここの腰が棒から離れたらあかんねんわ、そうやな、はあ、せー、あ、もう離れてる、せー、うおー、今日はこんぐらいで勘弁しとくわ、うん、こうやってみて、こう、うん、うん、
こっちに足を。ツバメ。